どうも、おそれさんです。スカイリムの初見実況です。レジェンダリーエディションでやってますが、とりあえず今ですね、本編から少し離れようと思ってまた、サイドのクエストやります。死の体験はこれデイドラ多分クエストですよね。それからこれがまあ大体マルカルスぐらいなんです。ともう一個、この唯一の治療法っていうのも、これデイドラクエストっぽくて。あ、結構遠いな。結構遠いのか。まあちょっとそのあたりをね、やっていこうかなと。あと、フォースオーンとかね。マルカロスここ集中してるんで、今回はマルカロスに行って、いくつか複数のクエストを、まあ、進めていきたいなと思ってます。いやー、さっきロード中の説明にも書いてあったけど、はいはい。いやね、結局アルドゥインって一体何なんかっていうと、まあそこら中の世界に登場する、まあ、悪のドラゴンみたいな感じで魂を食っていくんですよね。そうなんですって調べる。でその時にあれなんですよね、ノルドは結局最終的に魂は親父も同じように銀細工やっていた。妻のケラは娘のアダラは自分の元で見習いをしている。あれは飲み込みが早い。いつか銀細工師になるんだ、お父さんとお母さんみたいに。まあ、子供はいけなきゃいいね。いや、そういうのでそのソブンガルデンが魂になってノルドにまでその手を加えるっていう、ね、のがやっぱ良くないかと俺は一瞬思いました、ね、そのすごいよね、よくよく考えると魂になってまで命に奪いに来るんだからさ、何を食ってんだろうな、アルドゥインって。しかもソブンガルデで彼は見てるわけだから、ソブンガルデで何があるっていうのは分かってるんだよね。まずでもそれ教えてもらいたい。交渉しよう。トレジャーハウスはシルバーブラッド家の後援者だけのためにあるの。あなたの来る場所じゃないわね。そうか、敵対するからな。まあとりあえずちょっと話を聞こうじゃないか。ごめんなさい、後援者以外は相手にしてないの。そうなに会いたい。申し訳ないけれど彼には邪魔をしないよう言われているの。重要な仕事を抱えているから。ってことはいるんだな。会う約束をしている。あら、引き止めてしまってごめんなさい。さあどうぞ。あ、簡単に言っちゃったわ。シルバーブラッドについて知りたい。歴史のある一族よ。リーチ全土でとても尊敬されている。そう見えんな。シルバーブラッドはこの要塞のほぼ全ての土地を経営している。地元の宿もその一つね。それにもちろんシドナ鉱山も所有しているわ。一級の監獄でスカイリムの銀が産出される場所よ。監獄か。ここの責任者は？ソーナーシルバーブラッドよ。彼が一族の事業すべてを取り仕切っているの。政治絡みなら彼の兄弟であるソーンバーに話をするといいわ。ほとんどの時間をアンダーストーン砦で過ごしているはずよ。どのような後援者がいる？まずはリーチの地主たちね。言うまでもなく彼らは私たちの銀と支援に大きく依存しているの。リーチの鉱山労働者や農民、労働者たちは皆私たちを通して日々の賃金を得ている。事業のそういう部分を取り仕切っているのはアナキキネポスよ。労働者の扱いに長けてるの。記録を整理しなきゃならないの。頑張ってくれ。私はシルバーブラッドで働いている。掃除をしている。見て見てる、よくわかる。ここで働いてるだけだ。こっちかな。ノルドの反逆。何読んでんだ。
廃炉地区の最悪。もらっとこうか。盗むになってない。ノルダの反逆ももらっとこうか。手当たり次第。作者不明で、さっさとしろ、暇じゃないんだ。まあまあ気にせんでくれ。あ、ここにもいるね。何か必要ならこのナナバーさんに知らせておくれ。いいね。ソーナーシルバーブラッドの妻ですよ。話をするときはそれを心に留めておいてくださいね。はいはい。ナイフが置いてある。夫のソーナーは家業を全部取り仕切っています。名士なのですよ。名家の方とお見受けするが。あら、放浪者さん。マルカルスで知り合うべき一族は私たちだけよ。私たちは町のすべてを所有しているの。牢屋に至るまでね。当然シルバーブラッドもそう。私たちが名付けたんじゃなくて、みんながそう呼ぶの。ソーナーと結婚したのか。どんな感じの人なんだ。一家の実質的な家長よ。最年長ではないけど、一家の尊敬される仕事は全部ソーナーが取り仕切っているわ。ええ、どっちにしろ話すのは飽きたわ。いやいやいや、もうちょっと話したいんだけど。ナナ・イルデーン。トレジャーハウスで働いて20年近くになる。こき使われてるな。この建物で掃除したことのない場所なんてないよ。そうか、あの辺りは大丈夫か。何？はいはいはい、分かった。ほんまかな。あの柱の上とか多分掃除したことないやろ。よ、います。何をしている。来訪者は入れるなと言ったはずだが。いや、アポは取ってるんだ、頭の中で。マルグレットについて話がしたい。帝国の密定か。やはりな。帝国は何匹の犬をけしかけてくれば気が済むんだ。自分の町のことは自分で何とかする。帝国びいきは邪魔をするな。さあ出て行け。忙しい身なんだ。何、ベトリッド。誰かいるのか。お、これがもうやめて。取ってやる。どういうこと、どういうこと。我が妻は奴らに殺されたんだ。まだなくね、いまいましいフォースウォン名。少し話をいいかな。ああ、フォースウォンの本当の正体を知りたいんだろう。知りたい。奴らは我が操り人形だ。シドナ鉱山に奴らの王を監禁してある。ほう。奴こそが連中を統率するはずだった。どういうことだ。マルカレスの血は銀だ。それよく聞くけど。気をつけろ。ちょっと、はいはいはい。あ、いやー、もう聞けなかった。ドンネル。君は若くてとても美しい。まあありがとう。そうな、嬉しいわ。結婚したのか、あの若い金属細工師と。エルトリス。ええ、この前結婚したばかりで。こんなに若くて美しい妻をもらえるなんて幸運な男だな。ありがとう、ソーナー。そう言ってもらえて嬉しいわ。何の話やねん。嫁さん、忙しい身なんだ。この町の半分は我が一族のために働いている。それを。これ結局何やったんや。マジでわからん。急に始まったぞ。エリクがいきなり攻撃したんか。
でもな、従者がそんな急に刃を振るったりはしないだろう。で、奥さんどこ行った？ただの召使いです。どうかお気になさらず。金庫ですわ。ここにいた奥さん、もう飯食ってるよ。灰の山、これ奥さんか。マジでわからん。まあ、これは後でも取るとして、一旦なんかロードしてなってきた。すいません、もう一回やっていいですか？いや、何が起きたかは知りたいんだよ。メモもなかった。こう指示書ね。まあそんな指示書出したら、ばらえちゃうんで、持ったりとかはしないんだろうけどさ。今までの流れでは持ってる人多かったよね。ちょっと同じパターンでいこう。それ、ごめんなさい。後援者以外に申し訳ないけれど、彼には邪魔をしないよう言われているの。取り仕切っているわ。OK。とりあえず同じとこまで来た。どうしようかな。ここにエリックを止めておくか。何をしている。来訪者は入れるなと言ったはずだが。違うか。この建物で掃除したことのない場所なんてないよ。やっぱりまだ何も起こらないか。何をしている。来訪者は入れるなと言ったはずだが。よし、マルグレットについて話がしたい。帝国の密偵か。やはりな。帝国は何匹の犬をけしかけてくれば気が済むんだ。自分の町のことは自分で何とかする。帝国びいきは邪魔をするな。さあ出て行け。のために。誰かそこにいるの？ここに来るべきじゃなかった。なるほど。我が妻は奴らに殺されたんだ。まだなくめ、いまいましいフォースウォンめ。少し話をいいか。ああ、フォースウォンの本当の正体を知りたいんだろう。奴らは我が操り人形だ。シドナ鉱山に奴らの王を監禁してある。やつこそが連中を統率するはずだった。フォースオンと取引を交わしたのか。やつらの反乱を鎮圧した後、マダナックを連れてこさせた。野蛮な連中だが役に立つ。面倒を起こした連中、つまりは邪魔をする者、密偵、クズどもの始末に力を貸せば刑の執行を停止してやると持ちかけた。そこでシドナ鉱山内部からちょっとしたフォースウォーンの反乱を起こさせた。やつは今では手に負えなくなっている。フォースウォーンに王がいるのか。まだなく、ボロをまとった王だ。対戦で我らがエルフと戦っていた時、まだなくはリーチを支配するのに集中していた。ウルフリックが来て奴らを制圧するまではな。シドナ鉱山？我が監獄だ。スカイリムの銀の半分はあそこで産出されている。タムリエルで最も厳重な監獄だろう。なるほど。誰も脱獄はできない。そこに閉じ込めておけばまだなくも御しやすい。どういう意味であれなんだろうね。まあまあいいや。まだなくを始末してやろうか。シルバーブラッドに手貸すのか。まあでもフォースウォーンの件は俺もあんまりいいと思わないんで。いいよ、手伝ってやるよ。欲しいものは手に入れたはずだ。いやしい犬め、すべてお前のせいだ。
お前とマダナックはケダモノだ。二人ともシドナ鉱山で野垂れ死にさせてやる。この家から出ていけ。なんで俺だよ。意味がわからんぞ。この家から出ていけ、今だ。出るけどさ、もらうもんもらっておこうか。金がちょっとしかない。ケーキとダイヤモンドは見たことある。いやー、なんか濡れ衣着せられたような感じ。どうしたらいいんだろうね、これ。自分で飯作ってるわ。この家から出ていけ、今だ。いや、出るんすけど、とりあえず1個もらっとくか。もう誰もいなくなった。あ、リアダもいる。エルトリスの部屋。彼エルトリスやったっけ。すみませんね、行ったり来たりして。違う、ソーナーやった。エルトリスか、旦那か。どっかでじゃあ探していきますか。で、結局どうなったの。そうな、ウェイリンについて調べる。いや、全員死んじゃった。そうな、省いてね。1回目の時はあの女性ね、生きてたけど、でなんか口説き始めたけど、まあまあまあ夢やったということで。フォースボーンって一体何なんだろうな。内紛みたいなのが起こってるっていう、そんな感じでしょう、地元の民族と。やっぱ銀座都市になるんだ。お父さんとお母さんに。親父もその親父も同じように臨在庫だ。行くんならどこか。向こう側か。破壊魔法は構わないが、建物を焼き払うのは控えてくれ。こうかな。なかなか難しいよね。リベラ聖堂に来ちゃった。向こう向こうか、まあ、とりあえず入ってみようか。あー、来たことある。姉妹たちがリベラと心を交わしています。邪魔をしてはなりません。また後で来てください。どれ？この辺かな。あ、これか。ごめんなさい、リベラ聖堂は閉まっています。祝
祝福を受けることはできますが、他のシスターたちはおこもりをしています。どこにいるのそれは。あ、この奥か。で、今開いてないのかな。4時か。おこもりということはちょっと立ってからの方がいい。ごめんなさい、リベラ制度は閉まっています。ずっと。お、来たままやな。姉妹たちがリベラとここを交わしています。邪魔をしてはなりません。また後で来てください。全然寝てないな。まあいいか。